さてどうしますか。じゃあ温泉行ってみるか、せっかくなら。ちょっと歩いては無理だって言われたんだけど、そうなんだろうな、そんなに遠いのね。ちょっと行ってみるか。長尾だね、すんごく長尾だね、びっくりするぐらい長尾だね。ありがとうございました。美味しかった、すごい美味しかったです。はい、温泉があるって聞いたんですけど、あるんですか長尾に。吹の湯って吹きの湯、うん、昨日よ、遠いよ。歩いてどのくらいかな、30分くらいかかっちゃう。ああ、そうなんですか。うん、ちょっと行ってみますよ。えらいじゃん、ね、うん、ちょっと行ってみます、うん、はい、ありがとうございました。いやいや、はい、 これ温泉こっちですか。あ、吹きの湯これか。書いてますね、吹きの湯。この先2キロ、2キロならいけんじゃないかな。ちょっと行ってみるか。乗鞍方面だから通る人が来たら抜けてもらえる可能性もある。歩きながらこれをこうやってあっち方面に乗せてってくれる人がいたら乗せてってもらうと。めっちゃ猿でそう。何？違うか、鳥か。もう熊はさすがに寝てるでしょ。熊はさすがに寝てると思うんだけどね。お、でも見えてきたよ。ほら、長尾温泉、吹きの湯。おー、立派じゃないですか。なんやかんやで歩いてきてしまいました。人なんだね。はあ、これも温泉なんじゃないの、すでに。あー、温泉だ。あったかい、あったかいこれ。吹きの湯、日本、人を守る会、清掃中なんかいいのかな、いいのかな。靴はここに。今までね、結構ですね、500円ですね。はい、安い、500円でいった。すいません。じゃあお風呂こちらですね。はい、月明かりを右に行ってください。廊下の途中に露天風呂がありまして、はい、そのまま奥へ行きます。宇宙があります。はい、はい、じゃあ今日は別室なんです。露天風呂の方がいいですね。先、お願いします。はい、9時から夜10時までやってるね。ほう、はあ、はあ、タオルもちゃんと持ってきたね。おお、すごい。Thank you.
いい夢だった。すみません、ありがとうございました。すごくいいお湯でした。はい、ありがとうございます。ああ、いい湯だった。あったまったね。ワンちゃん。さっき。ワンちゃん。大丈夫。大丈夫。大丈夫。いやー。来てよかった。最高。露天風呂最高です。長川温泉。吹きだよ。秘湯ですよ。暗くなるの早いんでね。この時期は。もうお日様がこの角度だもん。お昼過ぎてこれよ。もうすぐ暗くなっちゃう。よし。ということで、帰りはもちろん、こういうこと。これなら分かりやすいでしょ。ありがとうございました。はい、行ってきた？行ってきました。すごいいい温泉でした。露天風呂、吹きの湯。露天風呂あるんだね。行ったことないんですか？あ、そうなんですね。いや、よかった。よかった。ありがとうございました。実家の湯ね。はい。どっから来た？松本です。うん、あ、松本。松本にこれから帰ります。うん。早くして、ね。ええ、うん。ありがとうございました。はい、いえいえ、気をつけてね。はい、どうもです。はい。長はいいな。いいお姉さんだったな。人があったかいな。なんか気に入っちゃったな。さて、松本に帰るか。松本に帰る人がいるのか、通るのかな、ここ。果たして。じゃあ、これから松本に向けて帰ります。車全然通んねえじゃん。マジか。やべえ、車全然通んないね。車が全然通らない。寒いなぁ。松本方面に、反対は行くんだけど松本方面に行く人が全然通らないよ。マジかーい。いや、マジで通んないね。どうする？ヒッチハイクどころじゃねえよ。止まってくれる、止まってくれないの問題じゃないよ。飛んでんだもん。これ帰りの方がきつい。マジで全然通りません。今ね、かろうじて1台通ったんだけど、すぐされました。Yeah.